第9話、ビーストテイマー対ビーストテイマー。鉱山の洞窟で、武器の材料を盗んでいた、盗賊を見つけた、レインたち。盗賊の中には、強力な魔物を操る、ビーストテイマーがいた。レインとカナレの二人で戦うことになった。鉱山は、崩れそうになってきた。レインは、魔物を、自分の力で、操れるように、魔物を、乗っ取って、魔物を倒した。武器屋に戻り、やっと武器を作ってもらうことになった。